とね、上から見るとちょっとかわいそうだから、このボンドでね埋めてあげようかなと思って、ちょっとね頭を作ってあげます。頭作ってあげる。もうちょっといるね。よいしょ。ここ入れたいよね。ここに入りたい。これ透明になるのだよね、これね。どういう風なんだろう。綺麗になるといいな。ねえ、ボードさん。ボードさん。うん。結構いいんじゃない？前よりは。だいぶいいよね。いい感じに塞がった。いい感じに塞がったよ。うん。どうかな？だいぶいいよね。ちょっと良くなった？見栄え。どうですか？これで少し寂しくないよね。こういう感じで。